BGM 鳴ってなくね？ちょっと今日チルい気分じゃねえかも。マロ配信の時の BGM？ どうですか？ロックマンすぎない？よ。あ、そうだ！みんなに見せていませんでしたね。実を言うと私は、待ってすいません。ちょっと裏作業、爆弾とかね、いろいろ用意しなきゃいけなかったんで、あれだったんですけど、もしかしたらね、結構他のライバーさん、新ロビー見ているのかなと思うのですが、私も配信で新ロビーを拝見するのは初めてだと思いますので、ほら、上にね、ちゃんと、この、早いやつ。ね、本当にすごいよね。制作風景も拝見してたんですけど、マイクラのさ、虹サバのさ、初めて風のリアクションしない。切り抜かれるから嫌です。もうもう嫌だ。もうおもちゃになりたくない、私は。ここぞとばかりに切り抜いて、収益にしようとしてくるやつの餌になりたくない、俺は。いや、思いましたよ、配信で。撮っとこうかなって。一応、裏で準備するときは、あんま細かく見ないようにしようって、こううつむきながらファーって。学校に行くときのワイみたいになっていたので、のぞみちゃんいつも地面見てるね。石神ちゃんっていつも目合わないよね。気まずい気まずい。社長の像もご健在です。どうもどうも。来ました。いつもね、花があります。社長の裏に花を置いてあるのって不謹慎じゃないの？不謹慎じゃないのっていう発言が不謹慎なんじゃないんですか？しーちゃんが前さ、神様からパンもらってたけどさ、私もこれ死ぬんじゃねえの？そろそろ。ゲートで死んだらどうなるんだろう？死んだらあれか。切り抜きになる。嫌だ！ちょっとそう、知らん間に、公式に、私が、マグマにさ、TNT さ、放り捨ててるところを切り抜かれててさ、おいと思ってさ、ありがとう。切り抜くんじゃないよと思って、ちょっとって思ったんですけど、なんでね、ちょっと、そのね、汚名返上のためにも、めちゃめちゃに用意して、ちょっと掘っていこうかなって、TNT 入り。わあ、初見です。うわ、ありがとう。切り抜きをね、きっかけでハマってくれて。え、なんか、今日初見さん多い？もしかして。ゆっくりしてってね。初見の方にね、やる振りではなかった。すいません。私が石神さんをしたのは、子供が英語の歌とかを見てた時に、英文法が間違ってる切り抜きが出てきたのが理由。じゃあ悪影響じゃん。気まずいし不名誉すぎるよ。ちょいちょいさ、英文法間違ってる切り抜きから見ましたよみたいな人いるんだけどさ、恥ずかしすぎない？恥ずかしすぎるよ。いやね、ほんと切り抜きだったりでね、見に来てくれてる方もいるわ。ありがとうな、本当に。切り抜き作ってくれてる方も本当にありがとう。あんなに切り抜き嫌だって言った後にする感謝ではないかもしれないんですけども。